はい、こんにちは、松尾修造のこれ知ってますなんですけど、真っ黒でしょ、ほんまね、焼けましたね、ほんまいろんな意味で焼けましたけどね、今日のね、松尾修造のこれ知ってますなんですけどね、何を紹介させてもらおうかなと考えて、これ、電話、これ僕の携帯ね、携帯なんですけど、僕 iPhone ありましたね、 iPhone、ちょっと電話かけてください、すいません、電話出ます、すいません、もしもし、はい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 、わかりました。はい、そういうことで、今ちょっと松尾修造のね、撮影してますんで、一回切らしてもらいますけども、はい、どうも、失礼します。ということでございまして、ね、今日の松尾修造のこれ知ってますなんですけどね、よいしょ、なんかちょっと、これ知ってます ?iPhone とこの受話器、これセットになってるんですよ、これ。この iPhone ってまあみんなこう出ますんで電話で、はい、もしもし、これ僕のすごいですよ、電話かけてきたらね、受話器があるんですわ、受話器が。iPhone 受話器言うらしいですけどね、買って作りましたけどね、もうこれ一目惚れ、買っちゃいましたこれ。iPhone の受話器、これもう電話かけてきたらこれでも、もしもし出るんですよ、これいいでしょ。めちゃくちゃデジタルとアナログでしょ、なんかこれ。これでかかってきたらね、これ効果かかってくるんですわ、みんなこう出るんですけど、僕は違います。これね、僕はこうかかってきますよ。パンパンパパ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 ンってかかってくるんですけど、これかかってくるんですよ。ここにこう持っていますよ。はい。もしもし、松尾です。はい、ということでございましてね、今日の松尾のこれ知ってますね、iPhone の受話器でございました。これいいでしょう。雑貨として最高です。ありがとうございます。